はい、どうもこんにちは、ごっぱちです。2019年1。やっちゃった。もう一回。3、2、1。はい、どうも明けましておめでとうございます。2020年1月の2日、朝は終わってしまいましたが、朝の動画というタイトルで始めちゃいました。今年もよろしくお願いいたします。いやー、このね、チャンネル、先月はちょっと頑張って朝、ノー編集でアップしていたんですけれども、再生回数というか視聴回数がもうこんな状態だったんですが、今年はね、もっと跳ねるように頑張りたいと思います。そのためにはね、ちょっとこの映像なんか色合いがおかしい。色合い頑張ったんだけどね、セッティングしたんだけど、どういうわけか色白でこんな感じになっちゃいました。なんかね、ちょっと気になっちゃうんだよね。はい。いやー、皆様2020年はいかがお過ごしでしょうか。私はね、ほとんどあまり家にいるように過ごしていたので、お金をね、なるべく使わないように過ごしております。はい。でもなんかね、ストレス溜まっちゃうよね、家にいると。ご飯とかね、もう味付けが変わらないんで飽きが来ちゃってで、ちょうど1日に開いていたサイゼリヤでちょっとご飯食べちゃいました。はい。たらこのシシリ風、あといつも頼むフォッカチオと、あとエスカルゴのオーブン焼き1000円未満で食べました。はい。あれ美味しいですよ。飽きが来なくてね。なんかうまく家で食べる方法あったら教えてください。はい。いやー、今日ね、もう実は見ていただくと分かる通り、こちらに、カレンダーがあるんですよ。カレンダー。ここに、ちょっと剥がれちゃうんで、あれなんですけどね、ここ、今、一応2020年のカレンダーを置いております。はい。じゃあね、こんな感じでね、今日のビデオブログ、終わりです。はい。じゃあね、そろそろ終わりの曲を流しちゃいますが、正月は皆さん、やっと色合いが良くなった感じ。調子上がってきたな。やっと後半になって急に調子上がってきたビデオカメラはい。いやー、今日境に成長するチャンネルになるはずなんで、まだね、もうチャンネル登録者数が130になっているんですけれども、これが徐々に上がっていくはずなんで、ぜひ皆様成長を見守っていただけると嬉しいです。はい。ちょっと某大物 YouTuber のことを喋ったら、なんかコメントでいいおっさんがとか書かれちゃったんですけれども、はい、確かにいいおっさんです。はい。ただね、他の若い方々と負けないというよりかね、共に成長していけたらいいなというふうに思っておりますね。もう2020年、もうなんか終わった気分になっちゃいそうな感じもあるんですけれども、
これから2020年、より一層変わる年になってほしいなというふうに思ってます。皆様もより良い人生になるように、日々健やかにお過ごしください。じゃあね、ちょっと今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。ノー編集で行きましたが、こんな感じで。さようなら。